そして皆さんね、よろしければいいねボタンとチャンネル登録まだの方は今のうちにねしておいていただけますと大変助かります。よろしくお願いします。ちょっと待って、俺糸新先生じゃないですかこれ。なんかまたあの認証マークついてるよ。3、4、5、どうしよう。6、7、なんか居飛車刺して居飛車されても嫌だから糸新先生飛車振ってほしいなと思ってるんですけど、四間飛車刺そう。四間飛車本物来たよ。またバズっちゃうよ。またバズっちゃうよ。ちょっとよくないよ。今ライブされてるんかな。新先生ね。片の囲い。新先生はね、何回か当たったことあるな。あの大津でね。やる気だったっけな。本当に負けてるんですけど。1。まあライブされてる。ということはこれいますわね。頑張って勝とう。1、2。頑張って勝とうってそんな簡単に勝てるわけじゃないんですけど。やっぱ穴熊してくるんじゃないかな。なんかどんなライブなんだろう。ちょっとガチるライブなんかな。なんか丸々戦法縛りみたいなライブだったらいいんだけど。3、4、まあよくはいいんだけどっていう意味がよくわかんないけど。あれかな、何勝するまで終われませんとか、何敗したら即終了とか、そっち系かこれ。2、3。あ、それね、まあこれで受けますか。エルビジョーさんいらっしゃい、コマピ。マオさんいらっしゃい、コマピ。アライブで見た。2、3。泣きてくれるね。3敗で終わり。じゃあちょっと私が頑張って土つけるか。とか言うとね、燃やされるからね。気をつけないといけない。3。あー、そっちか。5。勤務早急戦だったら、大阪市域勤務早急戦対策やりたかったんですけど、73系跳ねてきて、飛車寄ってっていう話になるんですよ。めっちゃね、地味な戦いになるんですけど、私この形あんまり研究してないというか、ついてきた。3。まあついて、これがカウンターなんですけど、まあ、角成り同型に、まあ銀どっちに行くかですよね。まあ53か73かどっちもあるんですけど、まあ、53だったら66角って言ってこう取るみたいなイメージ。まあ、しかしこれ、66角打つの良くなかったんかな。ああ、まあそっちだったらどっちにしろ88飛車ですね。ここ打ってもね、もしあの、33系75角に74銀とかされると、ちょっとうるさいので。いやー、ちょっとね、恥ずかしい将棋見せれないから頑張るわ。もう、座り直しました。言いながらも最近そんな将棋の調子が良くないんで、ちょっとあんまりね、ちょっと言い訳するのもあれですけど。いやー。3、4、5、6、7、8、9。角打つか、まあ、4八角とかの方が当たりは避けてるんですけど。1、2、3、4、それ通るんだったっけ。6、7、8。あ、待って、これ全然あかんや。ちょっと待って、7五歩の一手だったんじゃない。7五歩だから同銀同銀7六歩がすごい嫌に見えたけど全然大したことないや。あ、ひどこれ。おしゃられてどうすんだろう。1、2、うつき。3、4。いやー、強気。6、7、8、9。あー、取った。いやー、これ4六角って切り返したいんですけど、7二飛車がね、味よし陽一くんなんで全然ダメなんですよ。6、7、8。いやー、強気に応対。まあ同香同銀はね、さすがにちょっと勝てる気せんな。同香9五歩、4六角、7二飛車。あ、7六歩痛いな。1、2、3、4、5、6、7。いやー、これ7二飛車が相手のね、読みなんですけど、そっちなんだ。1、2、3、4。なるほど、そっちの得か。6、7、8、9。ああ、これさすいとしん先生ですね。これで7人飛車なんですね。なるほどね。7八歩とか受ける歩がなくなってるから超つらい。1、2、3、4、5、6、7、8、9。あー、なったけど、なったけど、なったけど、
サインオフで待ってる。サインオフに9、まあ3、7、2、3、8、まあ4、3とちょいたい。6。あ、まあでもこれ飛車逃げる手もあるんですよね。3号車とか。3号車が多分一番大人ですね。おしん先生言いそうだけど、これ一番大人って言って。いや、大人ですね。さすが。3。7位大人だ。5、6、7、8、9。あ、ちょっと待って。この強者はね、この強者はね、いや、よくないっすね。1、2、3、4、5、6。いやー、とりあえずちょっとラインから避けとくけど、いやー、このライン避けもちょっとかなり微妙だな。三三歩なり、同香、同角なり、同金、同飛車なりで。1、2、鬼や。3、鬼がおる。鬼がおるとか言ったらかん、めっちゃ失礼な言い回しで申し訳ないですけど、鬼がいる。鬼がいらっしゃる。1、2、3、4、5。いやー、まあ3、4銀でなんとかならんかって思ってるんですけど、5、6、まあ、銀損するんやけどね。あ、これ飛車逃げると2、3と飛車死ぬからダメなんですよ。ただこれで逃げてくれたら一応飛車回って頑張るっていうことを言いたいんですけど、まあ、当然ね、そんなこと許してくれる先生じゃないんで。3、4、5、6、7、8。あ、いやー、飛車ここに打つのあんま嫌なんだけどな。7、1振って止めやすいし、まあ、ただ6、1に打っても何も狙いないし、5、1振超硬いし、話にならんので。1、2、3、4、5、6、7、8、9。あ、何この桂馬。金引かれて、いや、なんか、成り捨てとか聞いたらいいんだけど、角聞いてるから、成り捨てもなんもないんですけど。1、上がり。2、渋い。4、5、6。渋みを感じますね。8、9。あー、歩を垂らして。あ、でも結構嫌そうな反応してるんじゃないですか、伊藤新先生、これ。伊藤新先生、いかがですか？ちょっと、たまには筋いって刺すでしょ。同金寄りでなんだろう、わかんない。1、2、3。全然良くないやん、これ。あー、これ、金引いたら銀引いてくる、もしかして。桂跳ねれるか。8。はい、はい、ちょっと。まあ、8、8とで、敵を7球取って取られるんだけど、その瞬間、ちょっとぬるいっていうことを言いたいっていう。大きいんすって逃げて。ほんと？嘘っぽいな。いやー、将棋楽しくなってきたわ。7、8。あ、取ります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 。いやー、1、まあ、5、8金左が普通。3、6、8金はさすがに8、8飛車に対し、あ、まあ普通はこっちよね。これでなんかこうと金がね、まあ一応進んできたんだけど、飛車の影になっててこう邪魔なんで、6球とかそんなにね痛くないから話なんですけど、いや、まあその端が一番痛いんですよ。香車取る手許される。この人おらん。8。ああ、もうちょっと桂馬跳ねた。7、3桂なり、まあまあまあ厳しいっちゃ厳しいか。あ、これね、とでもあったけどね、連打されて2号銀が最後痛くて受けづらいんですよね。へこまされるのも辛いんですけど。1、2、いやー、筋筋いきますね。当たり前ですけど、プロですから。あ、同金かな。まあよりはちょっとね、壁型なんで受かる気せんので頑張って同金で取りますけど。1、いやー、5、9と痛いんすよね、これ。4、5、6。もう5、9とこれ手抜きするんか。4、9と同銀で、玉が広くなって、生成したぜ、みたいな顔する。1、2、3、4。できないよ。うまく運動いたからできないよ。いやー、これ、5、8と2、3、9金ってして、あ、5九と2、3九金として5八と同金、1七銀とかってオラオラってやってきますね、これ。3、4、あ、激まず。6、7、8。いや、しかしこれ、竜入っても詰めろじゃないから、取られて負けます。取って合駒に。まあでも、
それを狙いに行く手もあったか。まあ一回ふうけるんだろうけど、間違いなく。いやこれはね、五八刀狙ってますね。五八刀ですね、絶対これ。五八刀同金、地球銀の筋やね、これ。頑張るわ。頑張れないけど、頑張る。頑張るしかないねん、これ。あ、これ、銀だけど高くて、4八なんちゃらって絡まれたときに、同金、同と同銀っていう形になれば、3九打たれないんで、普通は金打つとこなんですけど、まあ、銀の方が一応硬いかなっていう、かなっていう。しかしね、死ぬほど硬いんですけど、底歩が割と硬いんですよね。まあ、金打つ迫るか。相手局にどう迫るか問題が発生してて、今度は。1、2、3、君はこの先どう迫るみたいな。某小説みたいなこと言いますけど。いや、4二金打ちとか、まあ、言われるのは5三金とか絡んでうるさそうだけど。金打ちで。1、2、3、ワオって言ったけど。ああ、なるほどね。6、7、そっかそっか。あ、しかし、この瞬間、でも詰むか、さすがに。1、2、3、4、5、6、7、8、9。あー、これはダメ。まあ、4、4馬の方が粘れた説あるけど、これ1、7、1、7強なりが詰まされますね。同香、同角なり。同桂は1六桂だし、同玉は2五桂でさすがに詰んでるかな。引いても金伏せて、あーまあ、金1枚残ってるんで詰みますね。桂打ち、大人。ああ、なるほど、確かにそっちの方が分かりやすいか。いやー、これは完敗ですね。強いよ。都心先生、アマチュアいじめるのやめてもらっていいですか。ちょっと怒られるけど、ちょっと、将棋ウォーズで、プロの先生、将棋ウォーズでアマチュアいじめるの、そういう文化やめた方がいいと思います。みたいなことをちょっと悪ガキで言っときますけど、まあこれは最後ね、詰みですね。一応最後まで指しますか、わかりやすく。1、2、上がって3五金に1五玉、1四歩同玉、1三香までですね。いやー、ここでおかしくしたんかな。ここまで悪い序盤戦じゃなかった気がするんですけどね。おいしい将棋じゃ。参りました。都心 TV。ちょっと私の都心先生に焦り持ってかれました。ちょっとお礼参りでもしとこうか。いやー、まあ強いよね。まあそれはプロ棋士やもんね。プロ棋士だからって負けると思って指してるわけじゃないんですけど、対局なんでね。まあ、将棋はその瞬間強い方が勝つっていうゲームなんで、瞬間何かしらのね、表紙に私が、相手のスカウターをぶっ壊すぐらい、戦闘力発揮すれば、まあ、勝てるんですけど。いや、綺麗に寄せられました、最後はね。1六桂から1七金がお手本のミスですね。同角なり同玉2五桂からでもまあ、詰んでましたけど、まあ、ちょっと長いんですよね。2八玉1七金で、まあ、ちょっと後で解説しますけどね。まあ、ちょっと感想戦やりますか。一応相手に挨拶だけ言っとこう。私は一応負けても挨拶しに行くんで。はい、ちゃんと挨拶しに行ってきました。はい、じゃあこっちの感想戦やっていきましょう。いやー、まあでもね、いい将棋でしたね。まあ、一応なんか、私も、そこまで悪い手は指してないはずなんで、まあ、納得はいく将棋だったかな。やっぱなんか、すごいね、なんか、大ポカとかやらかして、あーみたいな、将棋で負けるとやっぱ悲しいんですけど、いやー、やっぱ一瞬互角にしてるよね。いやー、でもまあ、基本悪いんだけど、結構頑張ってるよ、私。最後負けたけど。強い、さすが。
そうね、まあ、この辺はね、まあ、別にそんなに悪くはなかったと思ってたんですけど、まあ、勤務早急性の仕掛けで、最近私が愛用してる3五歩の仕掛けに6五歩パンチを食らしに行くっていうやつなんですけど、まあそうね、まあ一局っちゃ一局なんですけど、まあ、同銀もあるし7七角成もあるし、まあ、7七角成同桂銀引いて、まあ、こっちに銀引く手も一応あって、まあ、6六角って打つんですけど、まあ、これがねどっちだったっけなっていうのがちょっとうろ覚えなんですよね。8八飛車もあるんですけど、まあ、角打ってこれね船囲いだったらこう、まあ、例えば角打ってこうしてっていう展開になるんですけど、金無双なんで打つかれて同歩同飛車角成ってなった時に2二銀って上がれるんですよね。これ結構難しいんですよ。こう3一に銀がいるからこう銀上がって下できるっていうメリットがあって、でこう引くと飛車成られてあんまし良くないんですよね。まあ、次のなんか7六歩とかいろいろ厳しい手があるので、まあ、ベタ褒めだった。嬉しいな。まあ同馬同玉8八歩っていう話はどれぐらいいいかっていう話で、これあんまり好きじゃないんですよね。これ8七歩9七銀とかやるらしいんですけど、嘘でしょっていう手ですよねこれ。こんな端に銀打っと怒られますからね普通は。そうだからあんまり6六角って打ちたくなくて、王三銀だったら8八飛車ってやろうかなと思ってたんですよね。こうしてまあ角打ってくるなら打ってこいっていう感じで、まあ取って同銀角打ちとかだったら、まあ、引いて成に8六歩っていう、まあ、これ最近よくやってるやつね。この逆襲が割とねスムーズになんか相手の力を利用できるんで、まあ、好きなんですけど、まあ、ただ金無双ね結構硬いから、まあここが普通の長恋とかね、まあ、あとエルモでもこういう仕掛けあるんですけど、どれぐらい変わってくるかっていう話なんですよね。本当銀引きで今度はねここ角打つと完全に良くなくて、こう角打たれて今度はこう取った時に7四銀でされてね、ここであの角を追っかけられちゃうのが辛いとこなんですよね。こっち逃げると9五歩って突かれて、まあ取って同香角ぶっちこうっていう手はあるけど、8六歩突かれてちょっとこれ悪いので、これ同角の方がいいかな、もしかして同角からなる、いやまあ金の方がいいよね。まあそうそう、こういう筋があるんで、さすがに良くないっていうところで、こっちに引いた場合は、ね、基本ここ角打たない方がいいんですよね。まあ飛車寄って、まあ、角打ちに、まあ、金寄ってじっと我慢する。銀にね、まあ角打ちか7五歩かで、まあ、7五歩の方が無難だったかな。まあなんか取って歩みたいな筋が一応発生しうるんですけど、まあこれ自体は寄っといて大丈夫だから、まあ、これがなんかすごいね気になって錯覚起こしてたんですけど、全然大丈夫やんって思って角打って桂跳ねが疑問手、ああ8五桂かな、確かに。いやーこの辺ね結構嫌な仕掛けだったんですけど、まあなんとかなってたかなっていう感じはありましたね。98飛車が正解なんだ。98飛車、ああなるほどね。あんまり考えないんですけど、取ってまあ香とかだったらまあ回る、まあ歩でも回るんかな、やっぱ引く手もあるけどね。なんかこういう風にしてうまく飛車を使って、まあ、同角は同角でなんか角が逆に通るから、そこまで不満ないので。こっちでしたか。いやー、角出てね、飛車寄りに歩叩いて。いやー、これ7二飛車でね。単に7二飛車だと、いつでもなんか7三歩で叩く筋があるので、太田正さんでいいのかな？いらっしゃい。新先生のところからありがとうございます。いや、先ほどね、ちょっと一曲教えていただきました。まあ、ちょっとね、さすがに勝つことはできなかったですけど、まあ、割と、なんだろう、出来悪くなかったんじゃないかなと思ってます。ありがとうございます。まあ、将棋系 VTuber でございますんで、ゆっくりしててね。まあ、試験飛車メインでやっております。いやー、まあ、そうね。まあ、急に飛車がね、細かい技で、ふーってなって、こう、7八歩とか受ける手もないから、しんどいですね。ここら辺でちょっと悪くなってますよね。
こう手抜いて8位中まで、まあ、7七歩成もねありそうだったんですけど、まあ7二馬に放射取ってくれたらね、さすがにこっちがいいんですよ。これなんか金銀がしっかり形残ってて、銀が遊んでるし、で香車取られそうだけど、まあそもそも香車タダで最初に取ってるから、取られてもトントンだから、これはなんか4六香とか厳しいから、これは、あれですね、糸新先生と当たってました、さっき。怒られた。で、なんか、歩成って取って、6七と読んでて、これ結構油断ならない手で、これね、同金と取ると、赤くなられて、これは今度こっちが悪いんですよね。銀1枚、さっきと違って、と金がなくなってるけど、銀1枚取られて、馬作られて。さっきのね、金銀のバリケードはもうなくなってるんで、まあ、次、飛車打ちとか、前寄りとか、金当たりでね、どんどん先手で攻められちゃうんで、これはちょっとまずいんですよね。これになんか9八飛車って逃げて、果たしてどうなんだってことを考えてて、まあ、金取り放置ね、飛車の方を助ける。こうだったら、まあ、同飛車って、一応取る手が成立するんで、まあ、突き捨てて同歩に、こう取ればね、この突き捨ても6三歩成があるから手抜きしづらいし、取って飛車で取っとけばね、次6四飛車から十字飛車とかで、8四銀取りと6一飛車成と両方狙えるし、なんかさばけそうな感じですよね。いや、ただ飛車浮きがやっぱり一番大人の手でね、あ、ここがわからんかったんですよね。本譜6四歩でついたんですけど、まあ、事前手、まあ、悪い手じゃないですけど、7六銀が一番良かったって言うと、7六銀同飛車6四歩、そっちなんだ。で同歩に7八飛車、うわ、すさまじい辛抱ですね。9八飛車。なんかもう、この辺、なんか、耐えろって言ってますよ。きつい。きついわ。9六飛車だったら、強車打って、まあ、このね、角をどかしてね、5四埋まってなったら、このラインが結構厳しいから、まあ、それを狙えってことですね。なるほどね。でも本譜が一番筋だと思うんだけどな。まあ、馬引いてね、行く感じで。まあ、7九強手でも打ってるけど。いやー、これね、取られても自信なかったんだよね。なって、まあ、同香、同角成、同金、同飛車成、6六角って手を読んでたんですけど、これ勝てないっすね。やっぱり銀取られて、取って、銀打ちとかで蓋されて、これ負けですね。引いて11強で、まあ、死んじゃうんで。竜が強力なのと飛車がね、なんかすぐ捕まりそうな感じなんで、これ悪そうですね。魔王微笑みのにゃんこさん、いらっしゃい。いやー。まあでもなんか途中この辺もつれたなと思ってたんですけど、A 打って上がって、歩で、なんかこう、筋っぽい感じになって、一瞬ここでもこっち良かったんだね。認識がちょっと甘かったか。7九飛車なり、6九歩とか5八金がいいのか、7九ととさせて、壁に刺した方が良かったのか、しか、比較が難しかったんですよね。いやー、しかしね、銀で飛車なって、この辺やっぱちょっと良くなってるんですけど、足攻めで、まあ、桂跳ねがあんまり良くなかったか、すぐ竜入るべきでしたか。まあ、ここがあの、糸新先生ご指摘のとこですよね。まあ、そこ歩打たして、6一銀とかで絡めば、6一銀、思ったより厳しいですね、これ。次、5二銀ならずとして、同歩同竜で、大手金取りだし、この桂馬がいい位置に刺さってるんで、4二に打ってね、先手取って受けることができないので、まあ、確かにこれだったら、良かったかもですね。ちょっとなんか8五桂はやってることが少しぬるかった感じがある。なんか相手の攻めがね、そこまで速くないって錯覚してて、いやなんか歩打ちからと金寄られると、なんか意外と大変かなっていう。いやー、ちょっと惜しかったね。ここら辺でちょっとおかしくして、あとはまあうまく寄せられましたね、最後ね。綺麗に寄せられました。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。